乗りに行きますか。あ、すごい、だいぶ変わってる。あ、でも全然雰囲気違うわ。すごっ。すごい、見て。なるほど、こういう感じなんや。すげえ。しゃあないよな。すごいな。なんもないやん。やっと見えてきた。すごいなんかいろいろ動かされた気がする。うん。ラッキー。誰もおらへん。久しぶり。ほんまに5年ぶりや。あ、そんな並んでない？買う？あ、いいと思う。
私ねスクランブルエッグ、ハムエッグベネディクト。でもこの白菜の木のものだけどなかなか切るの大変。あ、キノコある。あ、そうなの？お。指定席と離れた。
や写真の相談なうわ美味しそう。すっごい量。手のひらサイズじゃない？もっとちっちゃいかと思ってた。ボトルなんかな、どっちなの？なんかそんな感じよ。そう。あれ全然想像したのと違うんですけど、そう書いてます。なんかいらんのが入ってる。もういいですか、写真。どうぞ。撮った。撮りました。いやー。美味しそう。すごい筑前煮もあるで。らしいで。ここに筑前煮って書いてる。お菓子食べたいから。これ楽しい。美味しい。美味しいらしい。
いや、昼に水餃子行ってもええで。この近辺次散策しても楽しいかもな。意外と路地裏とかにいろいろありそう。はい、ありがとうございます。美味しそう。晴れてる。うおー、素晴らしい。これぞ台湾やな。最初の2日すごかったな。って感じ。やっと。こんなんある。見たことない。ベーグルやん。日本でないで。あ、ベーグルそう。これ梅かな。これ400円。最後に晴れるなんてな。まあでも暑かったかもしれへんからさ、ほんまに晴れとったら暑さでバテとったかもしれへん。あれだけ動けたのは、前に働いたことあるの。ほら高速やん。あ、ほんまや。